ちは。久しぶりです、独り言。もうね、今日でオリンピックの終わります。皆さんはいかがしてましたでしょうか。私は肩こりでね、ちょっと整骨院とか通ってて、まあ本当にね、こうあれです。まあ男子さんが言ってる言葉でね、酒が人間をダメにするんじゃないって。人間というのはもともとダメなものだということを酒は教えてくれるだけだと言ってます。まあ確かにそうですね。あと落語から学べること、稽古が仕事で本番が周期、笑いとは緊張と緩和のこと、言葉は贈り物なのかもしれない。やはり世の中、言葉はナイフにもなるし、で、ある人は言葉はプレゼントだと。で、物をあげることだけじゃなくて、言葉というのは人に勇気づけられる。やはりマイナスの言葉じゃなくて、プラスの言葉を大事にしたいものです。ね、オリンピックでもね、スケート終わって、本気になってないんじゃないかと。こう、やはり終わったらね、ねぎらいの言葉をかけてあげたいものです。まあ、私たちも本当に、人を思いやる気持ちが第一だと思います。まあ、落語で言うと、落語は魔法で、落語家が魔法使いであると。落語はイリュージョンという話ですね。あと不易流行という、変えてはいけないこと、変えなければいけないこと。やはりね、戦争起こるかどうかわからないけど、やっぱり本当に世の中いろんなことがあって、毎日人を殺したり傷つけたりしてます。でも私たちはやはりその中でも、やはり穏やかに人を思いやって気づく、そういう気持ちで毎日を過ごしたいものです。まあ今日は本当独り言、だいぶ間があってすいませんです。またポチポチと始めていこうと思います。とりあえずは元気でいます。ありがとうございました。